絶対恋人に言っちゃいけない言葉。付き合っていればすれ違って苛立ったり、傷ついて辛くなったり、つい感情的になる時もある。でもどんなに腹が立っても、どんなに辛くなっても、別れようとか、もう終わりだねって終わりにつながる言葉や、どうせとか、もういいって諦めの言葉や、無理とか、嫌いって相手を傷つける言葉は、恋人とこれからも続いていきたいなら、絶対に言っちゃダメだよ。感情的になってついぶつけてしまった自分では思ってもない言葉だとしても、言われた恋人はあなたの言葉を真に受けるかもしれない。もうあなたは分かってると思うけど、一度吐いた言葉は取り消せないんだよ。その一言で関係が崩れることだってあるんだよ。だから喧嘩になってイラついて口調が悪くなったとしても、不安で辛くなって恋人にぶつかったとしても、別れや諦めや嫌う言葉は絶対に言わないようにして。後悔してからじゃ遅いから、思ってもない言葉を言わないで。言った側も言われた側もお互いにとって辛いだけだから。